こちらホタテ一皿になります。こちらですね、函館の近海で捕れた八角になります。近海で捕れたカツタコになります。北海道の道東で獲れたキンキの握りになります。ホッキ貝になります。こちらもですね、函館で取れたウニになります。時期によって取れるウニの種類が変わりますので、本日は紫ウニになりますね。夏場がやっぱ美味しいですね。地元産じゃないんですけども、長崎から、産地直送で生の本マグロが入ってますので、赤身中トロ大トロが3貫ついた本マグロ三昧っていうのがありますので、そちらが大変人気になってます。こちら、カンタロウ名物こぼれ巻きになります。こちらですね、カッパ巻きに、ネギトロとか、イクラとか生のネタを上に乗せてるんですけども、はい、でこちらはですね、巻物と一緒に具材を楽しむっていうような感じですね。